なにこの緑色のたい焼き。こんばんは。暑いな、この部屋。なんか湿度が高い気がする。ムシムシしてる。こんばんは。和菓子の日キャンペーンらしい。和菓子の日キャンペーンらしいですよ。いろんなキャンペーンをやっておりますの。こんばんは。こんばんは。ごめん、ちょっと調べ物してました。こんばんは。和菓子といえば、今日は朝は団子屋さんに行ってずんだの団子を買ってきた。で、おやつに食べた。今日は早起きしたからか、他のコンディションない。今日はね、珍しくメイクをしてんの。ここ最近ずっとしてなかったから、びっくりする話なんですけど、私今日6時半起きだったんですよ。6時半に起きようと思って、で、6時半に起きようと思って、で、昨日ね、まあ書類も終わってから風呂入ったりして、お布団に入って、まあ夜にさ、変な時間に寝ちゃってたからさ、全然寝れなくて、もうびっくりするぐらい寝つけなくて、今日3時間睡眠だった。3時とかにやっと寝れて、なんか寝た気がせんみたいな感じで起きて、だから今日はいっぱい寝るぜ。明日の公演来てくれる人いるかな。千のファンの人いるかな。まあ夜は生誕だから、多分少ないとかいないのは全然あれなんですけど、昼は、昼何限定でしたっけ。いつも忘れちゃう。逆切れ。いつも忘れちゃう。柱の会限定。昼は柱の会、夜はセリちゃんの生誕祭。まあゼロではないってぐらいか。ウィーン。変なファンの人いっぱいいたらよかったのに。まあでも A の公演優しいからな、ファンの人みんな。別にサイリン推しじゃなくても目合わせてくれるから、いっか。頑張ろ。まあみんなオンデマで見てくれてるしね。みんなオンデマで見てくれよな。よろしく頼むぜ。
んばんは。初見でチキンさんありがとうございます。ということで、あれなんですよ、明日の公演がですね、佐穂さんがね、なんか お指をね怪我しちゃったらしくて、そう心配、そう出られなくなっちゃったらしいので、そうなんです、非常に心配です。で出られないぐらいの怪我って結構大きいよね。でさ、あんまりさ、大人になってからさ、大きい怪我をしたことがないからさ、その怪我の具合があんま分かんないんだけど、大人になってからの怪我って嫌じゃない？圧倒的にさ、学生時代よりさ注意力下がってるしさ、なんか嫌よね。だから心配です。なんか全然すぐ治るくらいの怪我だったらいいけどなと思いつつ、こんばんは。まあ指とかってその末端だからさ、体の動かしたりするとさ、そこに負荷がかかりやすそうだから、怪我したら安静にが一番なのかな。でも公園に出られないぐらいってことはさ、そのひびとかさ、骨系なのかな。トメさん、クマありがとうございます。マジで大人になって怪我しなくなったから、そのあれが分からんしさ、骨折とかしたことないからさ、人生でそのどんな感じなのかが分からん、分からんち。てか普通にさいつも公演の 日ってさ、あの午前中、公演前の午前中にさ、ちょっと練習してから行くとかするけど、明日2公演だから普通にちょっと今日確認して寝よう。この前出たばっかりなんですけどね、忘れちゃうかさ、人間すぐ。こんばんは。あ、なんかさ、肋骨あばらってさ、その固定することができないからめっちゃ辛いらしいね。いや、そのくしゃみしたりとか息を大きく吸ったりするときにあばらって動いちゃうから、腕とかだったらこうやってこうなんかギブスしてさ、もう完全に動かないし固定できるけど、あばらはめっちゃきついって聞いたことある。なんかもうキツキツコルセットとかしてもやっぱちょっとした行動で動いちゃうからめっちゃ痛いみたいな。あのちょっと骨折とは話か違うんだけど、くしゃみした時とかにさ、なんか「いっ」って時ない？あばら。なんかくしゃみ、激しくくしゃみ一回した時で「いって」みたいな、なんか変な、何が起きたか分かんないけど、なんか何かが起きたさ感じする時あるくない？こんばんは。全然なんか骨折とかじゃない時、あれ何なんだろう、あれ何なんですかね。くしゃみで謎のダメージを負うときあるんだよな。いてっ、何なんだあれはって、もう苦しめるのはやめてほしい。そう、あとはなんか肋間神経痛みたいな名前があったと思うんだけど、
何にもしてない時に急になんかあばららへんがピキって痛くなって、いや、それもあるよね。普通にしてる時にさ、あれマジで何の病気でもないらしいね。ただ痛いだけみたいな。ミーヨンさんファンですが、明日の夜公演見に行く。お、嬉しい。明日公演、2公演か。ちょっと夜公演お腹ぽよってるかもな。絶対ご飯食べるもんな。に2公演は大変じゃ。こんばんは。こんばんは。眠いんだよね今日。さすがに人間の限界。こんばんは。前髪切りたい。前髪伸びちゃった。前髪伸びるの早くない？この前、この前切ったのに。切りたい。長い。目に突き刺さってくる。明日切れるメイクさんいないかな。こうやってもちょっと前髪ガタガタなんだよね。マジでこの前髪どうなってんのか全く分からん。でも巻くとさ、だいたい一定の長さになるんだよね。この前髪マジックみたいになってる。どうなっとるんや。お風呂入って髪の毛を一回リセットしたらちょっと見てみようっと。こんばんは。よいしょ。こんばんは。こんばんは。ああ、次の僕隊マリアちゃんとかあやねちゃん出るんだ。うわーいいなあ。さやも一緒に出たかった、マリアちゃんと。いいなあ。A 公演、えさやのスケジュールは10日明日公演でしょ、で1日空いて12日公演でしょ。12日の公演はミーヨン散歩時やねん。だから12日は頑張って振り起こししなきゃいけない。
ははーん、なるほどね。来週金曜にも僕と会えるね。あれさ、出んのかな。全然知らないわ。まだ出てないかも。メンバー内でも。出てないですね。まあ、出てても言えないんだけどね。出ててもネタバレできないんですけどね。こんばんは。明日情報解禁。あ、そうなんだ。出るんかな。シンポジオ覚えてから僕隊出てない気がする。困った。よいしょ。前回の僕って24じゃない？ 5 月24じゃない？ A メンバーのお試しメールサービス始まってるのでぜひセリーのメール取ってみてください。すごい、私の代わりに宣伝してくれてるらしいです。お試しメール期間ね、ぜひ興味があればお待ちしておりまする。よいしょ。こんばんは。かわいい、ありがとう。明日はシール帳忘れないでね。もうカバンに入れました。絶対忘れると思って。もう速攻入れました。絶対にも出しません。出しません。明日の公園にもう着くまでカバンから出しません。絶対に。わあ、今回のキャンペーンの名前ちょっとダサくておもろい。たこやキング。じゃあタイヤキングか。タイヤキング戦決定戦。ちょっとネーミングダサくておもろ。タイヤキング決定戦。おもろですね。何時から配信始めた？半からか。こんばんは。あ、そう、今日朝さ、雨がさ、まあ降ってたんだけど、あの天気予報通りめっちゃ降ってたんだけど、まあ思ったより強くなかったんだけど、雨の日の電車はなんかムシムシしてて嫌だね。しかもさ、ちょうどさ通勤ラッシュタイムだったからさ、私今日家出た日が、時間が、電車がまあまあ満員電車でさ、なんかすごいムシムシしてて、満員電車で、うわ雨の日の満員電車って、そう、雨って大変だわね。こんばんは。でも無事、帰りは雨止んでたけど傘は忘れることなく持って帰ってきたよ。こんばんは。
劇場出た時2回ぐらい傘忘れて帰ってからね。そう、いつも帰り止んでると忘れちゃうんですよ。なんだけど今回レッスン場にね行ってたんだけど忘れず帰ってきた。危ねえ。でもこの前さ、今日じゃないんだけど電車乗ってて、仲良しこう電車の乗って一番端っこの席が空いてたからチュンって座ったの。そしたら目の前のその席の手すりのところに、端っこって手すりとさ隣接してるやん、傘がかけてあって、ああ誰か忘れちゃったんだと思って、電車のさ手すりに傘かけるとさ、まあ半分ぐらいの人間は傘を忘れて降りるじゃないですか。そうの座乗って座ったら目の前に傘だけ置いてあるから、あ誰か忘れちゃったんだこの傘かわいそうにって思ったらさ、その降りた人がトトトトトってさ車内に戻ってきてさって取ってまた降りてったの。あーよかったねーと思って、傘よかったねーって、忘れられてなかったねーと思ってほっこりしました。そう、そのお姉さんもさ、あやばい傘忘れたってさ降りた瞬間に思ったんやろなーと思って、そう走って戻ってきて間に合ってよかったーと思って。なんか私さ電車の中でさ基本的にその手すりに傘をかけるっていうことをしたことがないから、その電車に傘を忘れるっていう行為をしそうになったことさえないんだけど、やっぱその結構な人間がこう手すりに傘をかけるらしいですね。手すりに傘かけたことないな。なんでかけたことないんだろう。別になんか忘れないようにかけないようにしようとかいう気持ちじゃないの。なんか別に傘をかけるという文化がないだけなんだけど、そうあんまかけないんですよね。なんでまあ皆さんね、こう今がっつり梅雨の時期で雨の日多いと思いますけれども、忘れないようにしてあげてください。傘がかわいそうなので。そう本当に傘が置いてかれた傘があまりにもかわいそうなので、なんかさ傘を基本肌身離さず持ってるかも。なんかコンビニとかの傘立てに傘置くと絶対傘盗まれるから絶対刺さないし、そうちょっとコンビニの中に水が滴った傘を持って歩くのは非常に申し訳ないんですけど、でもちょっと傘が盗まれることはちょっと避けたいので、そうできるだけ持ち込んじゃうんですけど、まああんまり大雨じゃなかったらさ折りたたみ傘持ってるからあんま大きい傘は持ち歩かないからさ、梅雨の時期は今は持ち歩くようにしてるけど、さっき折りたたみ基本的に折りたたみしか持たんから、その店入る前に袋に入れちゃうんだけど、そうそうお店の傘立てに傘立てれないんだよね。やっちさんくもありがとうございます。お店の傘立てマジで絶対なくなるって聞いたことあるから、怖くてちょっと。しけんさんこんばんは。じゃあちょっと本日も短いですがぼちぼち30分ぐらいで終わりにしたいと思います。すいません今日も短くて、明日は合間でやるかお家帰ってきてからやるかちょっとわかんないな。そう755でそれがやるよっていうコメントをちょっと早めにしたいと思ってはいるのであれしてください、チェックお願いします。ランキング見ます。13位カノンさんありがとうございます。12位アキユミさんありがとうございます。11位竹
高広マックちゃんさんありがとうございます。10位オロロさんありがとうございます。9位ケンケンさんありがとうございます。8位バイコゾウさんありがとうございます。7位ムッティさんありがとうございます。6位トモチさんありがとうございます。5位ヤスさんありがとうございます。4位マンダリンさんありがとうございます。3位マサッピさんありがとうございます。2位ヤチさんありがとうございます。1位はトメさんありがとうございます。では明日劇場に来てくださる方は気をつけてお越しください。来れないよーって方はオンデマで VR でいっぱい見てください。おやすみ、バイバーイ。